新型コロナの5類移行後、初めて迎えるゴールデンウィークです。今日の JR 長崎駅では、大きなキャリーケースを引く家族連れの姿が見られました。この子がずっとハウステンボスのコマーシャル見るたびに行きたいと言っているので。だってね、明かりが綺麗だから。せっかく子供が休みなんで、ちょっとゆっくり長崎を楽しみたいと思って。どんなことが楽しみですか？角煮饅頭が食べたいです。夫が定年退職で、その記念に家族旅行で来ました。感謝して。やっぱレトロな建築とかがあって、そういうのが好きなので、頑張ってきました。ちょっといろいろ高いので辛かったんですけど。ハウステンボス行きます。円安も。これ英語なので、今回はちょっと国内で。海外は無理じゃない。あ、帰省です。おばあちゃんの楽しみな人。はい。JR 九州によりますと、ゴールデンウィーク期間中に西九州新幹線で最も予約が入っているのは、上りも下りも来月3日だということです。